コーヒータイム。今日はね、グリッチコーヒーですね。かなり朝入りなので、高温の95度ぐらい、100度で、このポットに入れたんでね、95度ぐらいのお湯で入れていこうと思います。まず蒸らしからね。香りはね、すごくいいんですけどね。あと、なんか、美味しくないような感じで言いますけど、別にね、美味しくないわけではないですね。はい。で、今日、まあ、だいぶね、涼しくなってて、まあ、昨日まではね、めちゃくちゃね、もう異常な暑さでしたけど、今日は、打って変わって、結構過ごしやすくてね、まあ、それでも、午後になってね、気温がだいぶ上がってきたんで、今クーラーにね、切り替えましたけど、まあそれでもね、昼にちょっと散歩してきて、その時はね、だいぶ、外は過ごしやすかったですね。うん。いや、このくらいのね、陽気だったらいいんですけどね、なかなかそういうわけでもいかないんで、これからね、さらに暑くなってくるんで、まあ大変ですよね。で、まあ、今週木曜日ぐらいなのかな、関東で言ったら、今台風が来ているっていうことで、台風4号だったっけかな、なんか例年に比べるとね、なんかどんどん、おっと画面が曇っちゃってる。まあもうしょうがないんですけど、台風がね、木曜日ぐらいに関東に来るかもしれないっていう、ちょっとね、遅めの台風なんで、各地でね、かなり停滞しながら、もう大雨をね、降らせながら来るんじゃないかっていう感じらしいんですけど、まあ、それでね、今日ちょっと昼に多めのね、買い出しをしてきたんですけど、まあ、台風は早いですよね、なんか、色落ちちゃった。はい、コーヒー入れ終わりました。いつもだったら、まあ大体台風が来るのなんて8月入ってからとか、まあ基本的にはね、9月とかね、10月ぐらい、まあ遅いと10月ぐらいのね、そういうシーズンなんですけど、なんかね、最近、まあ梅雨が明けるのも早かったですし、入るのも早かったですしね、なんか時期がね、だんだん早くなってるような気がするんですよね。まあ異常気象とかなんかそういうものなのか、まあ単純にたまたまなのかちょっとわからないですけど、台風ね、地震とかもいろいろありましたし、そういうのでね、地盤が緩んだところに大雨が降って、まあさらにね、災害とか起きなければいいなっていう感じですね。まあ台風関係ないんですけど、今福井の方とかね、昨日だか一昨日ぐらい、福井とかと京都とかそこら辺でね、すごい雨が降ったらしいんで、うん、ちょっとね、今後また雨ね、気をつけていきたいなと、まあ、注意しながらね、いきたいなと思います。ということで、コーヒーいただきましょう。はい、じゃあコーヒーいただきます。うん、うん、美味しい。まあ温度はね、かなり高めにしたんですけど、あえてね、高速抽出みたいなのはしなかったんですよ。でも、まあ、美味しいですね。まあ酸味はちょっと立ってるけど、うん、香りがね、強く出て美味しいです。はい。で、今日はね、まあそれ以外にもちょっとこれを飲もうかなと思ってて、じゃーん、これワイン醸造用のブドウを使ったブドウジュースなんですけど、これね、まあ赤ワイン用のブドウで作った赤いブドウジュースと、白ワイン用のね、ブドウを使った白いブドウジュースっていう他に、これがね、ロゼのブドウジュースなんですけど、それをね、奥さんがね、買ってきてくれたんですよ。このシリーズね、めちゃくちゃ美味しくて、ただ糖度が、まあワイン用のブドウってお酒にね、醸造する分、するようで、
糖分がね普通に食べるやつよりも多いんですよ。まあ、お酒ってね、酵母菌がね、糖分を餌にして、それをね糖をアルコールに変えるっていう風にやってるんですけど、で糖度が高くないとねアルコールっていうのができないんですよね。なのですごい甘いねブドウを使うんですけど、それで作ったブドウジュースですね。ちょっとお高いやつなんですけど、これがね、まあ、甘いブドウを使ってるだけあってめちゃくちゃ美味しいという感じなんですよね。という感じでいただきます。うん、美味しい。まあ昨日ねもう味見したんですけど、いや美味しい。白ワインちょのねこのなんていうの、白ワインはもちろんすっきりしてるんですよ。で赤ワインはねコクが強くてっていう、でロゼなんでちょうどそれのね中間っていう感じなんですよね。うん、美味しい。うん、最高。香りもいいんでね、これもし見かけたら、ちょっとね高いには高いんで、値段がねいくらぐらいだろうな、ちょっと概要欄にねこれのリンク探して貼っときますけど、もしよかったらねブドウジュース大好きっていう人にはおすすめなんで、ぜひ買ってみてください。はい、今日はね先日買ったこれでね、このカネマラこれでハイボールをね作って晩酌でもしようかなと思います。で、はい、これ富士山麓用のね昔買ったハイボール用のグラスなんですけど、これを使ってねハイボール作っていこうかなと思います。はい、はい、ちょっと濃いめにねここまで、でまずはしっかりとねウイスキーを、冷やしてやると。で、作りたてのね炭酸を、まあ、これソーダスパークルってやつなんですけど、こんな感じでね、ガスのカードリッジで簡単にね炭酸水を作ることができるんですよ。めちゃくちゃ便利。お酒飲んでハイボールとかね好きな人は絶対ね1個持ってるといいですよ。これに炭酸水をね、はい、軽くスペアして、じゃあいただきます。乾杯。うん、美味しい。いやーハイボールにするとねこのピートの香りがね際立って、まあネガティブに感じる人はいるかもしれないですけど、いや美味しい。うん、すごいすっきりしますね。うん、でほのかなね甘みもあって最高です。で今日おつまみにね、じゃん、サイボシ。これなんかね串カツ田中っていうねお店の通販でね売ってたんで買ってみたんですよ。6個で3000円だったかな。馬肉の燻製ですね、なんですけど、これがね思いのほう美味しくて、ちょっと汗がすごいな、もうお風呂入ったばっかで、ふう、熱っ。お風呂入ったばっかだからね汗が止まんない。はい、こんなやつなんですけど、こんなやつなんですけど、
美味しい。まあ晩酌は始めたわけなんですけど、特にね何にも喋ることもなくて、ただ最近あったトピックとしてはあれですね、僕携帯電話ね au なんですけど、 KDDI のね回線がまあ死んだということで、なんかいろいろとね世間的には騒がれてますよね。まだねちゃんとは復旧してなかったりとかしてて、機材的にはねなんかもう復旧はしたらしいんですけど、トラフィックがとか言ってね、多分あれですね、データが詰まっちゃってて、そこがね流れがしっかりするまでは多分うまくはいかないんでしょうね。なんかまあ大変ですよねそういうのって、メンテナンスで普通のやつにこうし普通にねメンテナンスしたらそういうところで詰まっちゃって、そっからひどいメンテナンスっていうか、なんか普通の機器故障かなんかそれので、通常の処理で直そうとしたらそういうことが起きたとか言ってね、まあそういう障害って何が起きるか分かんないですもんね。まあどこの仕事でも起きやすいところだ、そういうのって起きやすいんでね、まあ自分でも気をつけなきゃなっていう感じですね。はい、そんな感じでした。今日はねなんか最近すごい眠くてね、なんか昨日とかずっと目がしょぼしょぼしてたりとかしてたんで、早く寝ちゃいたいと思います。ということでおやすみなさい。